僕にも不安ができるかな。できると嬉しいんだけどな。最後まで視聴ありがとうございました。今日はこれで失礼いたしますが、また次回 YouTube でお会いしましょう。楽しみにお待ちしております。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いいたします。